と可愛く。もうやったよ。君はヒーローになれる。ヒーロー、ヒーロー、ヒーロー、ヒーロー。あー、ヒーロー。ヒーロー。これなんていう。あれ？今の。何の今の時代。今だよ。今だよ。今日はこちらにこんなものを用意しましたよ。何ですかこれは。チーズフォンデュです。これチーズフォンデュだ。はい、チーズフォンデュパーティーをしたいんですけど、あなたたちは YouTube をやっているので、普通に要は Vlog 的に食べる。ノーです。ノー。カタカナ禁止。カタカナ禁止。チーズフォンデュパーティーをしたいと思います。すごい。英語禁止って言った。そう、英語禁止、カタカナ禁止。なんでカタカナ禁止って言ったかっていうと、チーズフォンデュのフォンデュはオンフランセイ。オンフランセイ。そう、フランス語だからです。フォンデューもダメということで、カタカナ禁止っていうふうに教えていただきますね。今からルールを発表しますよ。ママが用意ドンと言ったら、英語カタカナは使わないでください。万が一カタカナを言った人は罰ゲームです。罰ゲームの内容は、言ってない2人とママが決めます。パパとママだけは固有名詞ということで、カタカナ OK にします、はい、誰かが英語を言ってしまった時、申告する時はその人が言ったカタカナを言ってもいいです。そして罰ゲーム中はカタカナ言ってもいいです。あ、それもいい。はい、お腹空いてますよね。ちょうど夜ご飯時で。あ、お腹ペコペコよ。お腹ペコペコよ。ペコペコってどっちの。まあ一応日本語としましょう。それはペコペコって英語じゃないもんね。うん、英語本当にカタカナになっちゃってるような言葉は全部ダメ。ダメ。イエスとかイエーイとか。なんでママは今回チーズフォンデュにしたかっていうと、カタカナのものが多いからです。カタカナのものが多いからです。いや、これは厳しいよ。じゃあ早速今からいきますよ、はい、せーのがさん。はい、いただきます。本日の夜ご飯は何ですか、皆さん。ネバラマなんとか。ネバラマなんとか。ネバネバなんとか、うん、パパ、本日の夜ご飯は何ですか、はい、なんか食べ物をこの乳製品につけて食べるやり方です。乳製品って何。乳製品っていうのはですね、はい、まあもう一生懸命考えたり、牛乳とかそういうものからできる食品全般のことを言うんです。パパなんか堅苦しくって面白くない。これ何。ちなみにママはカタカナ OK ですからね。これ何。チキンナゲットです。だから肉丸。肉丸。鶏丸じゃないの。これ肉丸だって。どっちでも OK ですよ。あんまり絡んでいかないんだよ。牛乳もうちょっと入れた方が良かった。これちょっと硬いな。ちなみにこの黄色いやつがさ、黄色いやつが我が家チーズフォンデュ初体験でございます。ちょっとよく分かってない。ちょっと食べてみます。そのもっとなんか、どうですか、パパ。ジャーってジャーって流れてくるやつ。あ、それチョコレートフォンデュ。ちょっと待って。何今ジャーって。ジャーいい。ジャーは別にいいんじゃないですか。うわー。だって英語では流れる音ジャーって言わないでしょ。なるへそ。顔が何パパっていう顔してますね。これもうちょっと、うん、
柔らかく、柔らかく。何を足してほしいですか？白い。白い。いや、牛乳って言っていいんだ。いや、牛乳って言っていいんだ。いや、牛乳って言っていいんだ。かおちゃん、そちら何ですか？それは肉。なんか料理の名称がありますよね。豚。こねられて焼かれた牛肉。ハンバーグですね。いよいよで、せーの。ママは君たちを引っ張りますからね。引っ張りますからね。はい、カオ騙されるね。あの人騙しに来てる。僕は丸い赤の栄養がたくさんのトマトですね。パパそれ何ですか？これ？はい。赤身肉。赤身肉。ステーキのことですね。赤身肉信じられないぐらい。スーパーテクニック全部取れてくる。パパ今スーパーテクニックって言った。でも罰ゲーム中じゃないもん。でも罰ゲーム中じゃないもん。はい、知らねえぞ。だってスーパーテクニックって知れーって言ったじゃん。罰ゲーム待ってる間だと思ったよ。トマト食べた。美味しいですかトマト？うん、なかなかジューシーな。あ、ジューシーな。はい、ジューシー。え？ジューシー。ジューシー。ジュー。2個目。2個目ですね。ジューシーダメ？ジューシーダメだ。ジューシーってどう書くか分かってます？ J-U-I-C-Y って書きます。こういう風に手を振ってうっふんください。2人とも、せーの。あっふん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 。もっとかわいく。もっとかわいく。もっとかわいく。もうやったよ。そう。だって我々は警戒しながらの食事ですから。母ちゃんなんかいい服着てるの。それなんて書いたの？ありがとう。ありがとうって書いてあるの？パパこそいい洋服着てるね。それ何？それ何？それ誰？丸い玉をぐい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 、こうなんか遠くにある網にこう。パパできる？俺はまあできない、できない。その運動の超有名人。まあ、あ、
世界はリアあるよ。ヒロクレミアで少年ミドリアがあーってあーってしてる。僕のヒーローアカデミアのミドリアイズクの一番いいシーンのものまねで、いきます。せーの、スマスタートだったから。少年ミドリア、少年ミドリア、これ誰の真似か分かる？誰の真似なの？パパ、ママ分かんないから教えて。クマンネ、クマンネ、クマンネ、パパ、ママ、パパ、ママ分かんないから教えて。あ、今クイズ、いやいや、クイズって言った？クイズで止まったね。せーです、せーです、でも今クイズって言おうとしたよね。クイズで止まった。問題を出してる誰のモノマネかね。少年ミドリア。わかりません。ママわかりません。教えてください。君はヒーローになれる。ヒーロー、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 あーヒーロー。ヒーロー。喋るほど墓穴掘るってやつっすね。じゃあカメラに向かって可愛くウィンクでいきましょうか。可愛くだよ。初めてのチーズフォンデュー結構いい。いろんなもの食べれるもんね。野菜も食べれる。これだけ種類があると、うん、どうしたせ。どうした、熱かった？なんか言った？言ったんじゃないの？おい、正直になれよ。誰の真似してんのよ。私が来たから。私が来た。どうよセリフ。どうよセリフ。あ、セリフは？セリフは？セリフって何語？カタカナじゃない、セリフって。ちょっと待って、調べます。セリフって台詞って書いてセリフ。日本語？そうですね。よかったね、カホちゃん。パパ、これ何？これ何？それはあの、豚肉の詰め物だよ。これなんていう？それカホちゃんでもいいよ、これは。せいちゃんでもいいよ、これ何？みんなちょっと喋んなくなんないでよ。動画中ですからね、喋って喋って。何の野菜？何の野菜？緑の野菜。俺は結構喋ってるよ。カオとセイが喋ってない。もうどんどんやっぱ喋っていかないと。行きたいんだよ。行きたいんだよ。便所に、便所に、便所に。便所に行きたいの？行っていいよ。行ってきて。便所で英語喋んないでよ。カホちゃん、そっか、トイレにずっと行きたかったのか。それで喋りがちょっと少なくなってたと。なるほど、でもそう言えなかった。恥ずかしくてね、多分ね。なるほど。ただいま。
おかえり。さあ次は誰が英語を言いますか。今日せい頑張ってるよね。もう最近せいちゃんは英語脳でママたちと会話してても英語しか出てこない時がすごい多いんだよね。それで日本語を忘れないでほしいと思いから最近家族みんなで僕のヒーローアカデミアを日本語で見るっていう。日本にはねいっぱい面白い何がある。漫画があるからね。漫画じゃないよん。カホ星が見てるのは漫画じゃないよ。僕のヒーローアカデミアを何で見てるんですか。なんていうのあのあれで。あれで何を見てる。漫画が動くやつ。絵が動く。絵が動くやつ。よく考えましたね。夏休みは毎日何されてるんですか。楽しい。なんか考えてる。鼻の穴を広げて母ちゃん代わりに答えてあげてくれます。建築の夜。建築の夜。じゃあパパちょっとママわかんないんで答えてください。月の夜。月の夜ね。ちなみにナイトは夜のナイトじゃない。お姫様を守るナイト。いや違うよそれ。え？ナイトって刑じゃん。刑じゃん。刑じゃん。ナイトって刑じゃん。わかる。ナイトのスペルはそもそも K から始まるから全く違う。全く違う。待って今バリバリ英語言った。え、なんて言った。 K、ナイト。ナイトのスペルは K から始まるから。ナイトのスペルは K から K から K から始まる。おい、汚いねえぞK は違うよ。ごめんママ、わざと間違えたんです。わざと間違えたんです。絶対ただママが2個英語を言ったことには間違いない。だねー。よし、みんな罰ゲームをママに与えるんだ。だねーぞー。じゃあなんかシンプルにいこうか。じゃあゾウの真似してください。パパ頑張れ。もうちょっと麦酒。頑張れ頑張れ。麦酒飲んでいいですか。麦酒。あともう一個罰ゲームどうしようかな。いやもういいじゃない。だって K はいいじゃん。じゃあ K はいいことしよう。じゃあ麦酒持ってきていいですよ。パパ何ですか。喜びの涙。歓喜の踊りよ。なんていう武器種ですか。これはですねちょっと読めないですね。読めないはずはない。これなんて書いてある。今の時代。今の時代。そう、名前がたまたま一緒なんだよね。具体的にどういうこと。今の時代。何が今の時代。今だよ今だよ。来たよパパ。それじゃあどちらのおビールなんですか。米国の下にある国で作られた一種ね。作られた一種。ちょっとそろそろ長くなってきたんで次誰か言ったらそれでおしまいにします。 OK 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 OK。今 OK って言った。今 OK って言った。みんなさ
ましょう。勘弁してよ。最近せいちゃんがすごいハマってるトワークダンス。トワークダンス、ちっちゃい子にはよくない。そうだね、あんまり良くないものだね。星を振るダンス。最終的によ先生、やらなくていいよ。せいはやせいはやせいはやがまあ、まあ、いっか。